今日の新米湖、風すごいですね。さすがに風系の人はいい日なんでしょうけど、風速10メーター近く吹いておりますが、いますね、サップの人。サップの人いますね。
せんね。はい、10メーターの時は出ちゃいけませんね。もう前に進めない。はい、ということでね、今日は最大風速10メーターの中でサップをしてみました。進みません。とにかく普通のサップでは進みません。はい、まあここは